どうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、ゴム隠しアレンジです。多分この方法って今まで見たことないかなと思うんですけど、まあピンをつけたりとか、その上からゴムをつけたりとか、いろんな方法あると思うんですけど、今回はまたちょっと違う方法で、結構不器用な方でも簡単にできるかなと思うおすすめの方法になりますので、いつもそこゴム隠しで悩んでた方、よかったらこの方法で一回試してみてください。かなり多分いい感じに仕上がると思います。はい、それでは動画をどうぞ。まずサイドの髪の毛ですね、表面の部分を取り分けます。両サイド取り分けたら、後ろでゴムで結んでいきます。この時まあまあしっかりめに結ぶのがポイントです。で、結んだ髪の毛を一回上に上げておいて、まあ、ダッカルか何かで留めておきます。で、毛先の髪の毛をまとめて、まあ、お好みの高さでゴムで結んでいきます。で、上の髪の毛ですねを下ろして、少しゴムの部分をずらしながら1回転だけさせて、輪っかができるので、それを下の髪の毛を通していきます。で、上の髪の毛ですねの毛先をぐーっと引っ張って上げると、しっかりとゴムが隠れます。お好みでボリュームを出してバランスを整えたら完成です。こんな感じで仕上がりました。一瞬でできるゴム隠しアレンジです。よかったら参考にしてみてください。